地方の人が東京を楽しんでる街だを具現化したら私なんですけど、あの本当に東京が大好きで、なんかもう普通に払ってる税金とか聖地へのお布施だと思って払ってますし、なんか何ってあのやっぱ地方だと女性の多様な生き方ってなくって、もうやっぱパートか専業主婦しかなくったし、なんかこう生き方の多様さ、人の多様さとか自由さにおいては本当に住みやすいなと思うんですよね。普通に働いて家に帰ってなんかお酒とか飲んで映画見てるが、私はそれだけでなんか結婚しないのとか彼氏いないのとか言われないから幸せだなって私は思ってたんですよ。周りからいろいろうだうだ言われないみたいな。そうそうそう。